見てやってください、この動き。頑張っております。飛び魚。ケント、飛び魚。飛び魚。どうですか？苦しいですか？大変ですか？歩くって大変だね。うん。よいしょ。よいしょ。うん。頑張ってる、頑張ってる。お月けんちゃん頑張ってる。偉いなー。すごいなー。すごい。ケントやる。よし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 。頑張る頑張る、ケンちゃん頑張る。頑張る頑張る、ケンちゃん頑張る。